カワウソはイタチ科に属し、世界中に約13種類が存在する。カワウソは河川、湖、湿地帯、海岸線など水辺に生息することが多い。カワウソは主に魚を食べる肉食性で、カニ、貝類、水生昆虫なども食べる。カワウソは非常に社会的な動物で、家族単位で行動する。カワウソは音声、体の動き、匂いを使ってコミュニケーションをとる。カワウソの寿命は10年から15年程度。カワウソは歴史的に毛皮のために狩られてきた。そのため、一部の種類は絶滅の危機に瀕しており、現在では多くの地域で保護されている。カワウソは、その愛くるしい外見と行動で、人々を魅了し続けている。